You are live, you are live. はい。ちょっと暗かったらすいません。もう夕方になると、もう少しで5時ですね。今日も曇っていて、少し見づらかったら申し訳ないんですけれども、こうか。はい。ではですね、こんにちは。ちょっと待ってください。私これを。はい。ですね、時間になりましたので、始めさせていただきたいと思いますけれども、ケイコズマナオチャンネルの YouTube ライブです。今日は朝フラではなく、昼フラになりましたけれども、よろしくお願いいたします。私ちょっと今日事情がありまして、ラハイナのとあるところに、トレイルに約5時間近く行ってまして、さっきちょっと前に、1時間ぐらい前に帰ってきたところなので、かなりヘトヘトなんですけれども、頑張ってやっていきたいと思います。ではね、始めます。よろしくお願いします。ちょっと、こうか。はい、いきますね。じゃあ、折からいきますね。こちらはもうクリスマスシーズン真っ只中です。はい。始めますね。たまにドーンと花火の練習してるんだかそういう音も聞こえますけど、気にせずにいきたいと思います。では、いきます。おまいかいけまいるなまいおなめあうなのえあうおなみれおまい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 かいけまいるなまいおなめあうなのえあうおなめれおまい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 かいけまいるなまいおなめあうなのえあうおなめれおまいおまいおまいはい。ではよろしくお願いいたします。じゃあ、体操いきたいと思います。じゃあ、お顔から、私、もう肩、コリコリでですね、もう、今日のトレイルですごいスティープなところ行ってきたのでね、ちょっとしっかりやっていきたいと思います。では、いきます。エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい、横です。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい、あと後ろ向きていきます。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい、じゃあぐるーっと回してあげてください。すごい。首が凝ってます。はい。で、ちょっとですね、上に一回ぐーっと伸ばして、で、元に戻してあげてください。それから、はい。ちょっと肩を回していきますね、軽くね、何回かね。後ろも行きましょう。はい。で、フラポジションを取っていただいて、ここか。それで、このまま手をね、90度に曲げて、で、このまま2回ずつツイストいきます。右側ですね。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、
エイバ、海。はい。そしたらですね、お膝の屈伸いきますね。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。で、お膝回してあげてくださいね。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい、そしたらですね、手首、足首、プラプラしてあげてくださいね。はい。で、あとは、今度指いきますね。カウントいきます。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい、親指からエカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。じゃあ今度小指からエカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。あとじゃあ関節をね、ちょっとこうやってあげてくださいね。皆さん大丈夫かしら？うちちょっとこの時間になると少し暗くなってくるんですけど、関節、こういう黄色の光ばっかりなんですよね。ちゃんとなんかこういう撮影用のなんとかっていうのをちょっと、用意したいなと思うんですけど、なんかこういう丸いのね。そうか。それで、はい。今日は、じゃあまず、これからいつものように、ベーシックでフラポジションの、練習と、あとカホロとヘラとカオのね、あとレレイ行きますけども、練習をして、その後、サイレントナイトね、この間やったレビューのところやっていきますのでね。はい。で、私今、今日、あっちのマウナカハラバイ、ウエストマウンテン行ってきましたので、そのマウナカハラバイのお歌に合わせていきたいと思います。イカイカブラックバーンさんですね。マウイ島のミュージシャンの方ですね。では、いきますね。フラポジションですよね。一番上の高さと、ちょっと、お膝曲げた状態、皆さんのフラポジションの状態と、少しアイハーですね。フラポジション、アイハーですね。それから、そうですね。今ちょっとこの3つですね。一番上と、フラポジションと、アイハーですね。この3つの高さでいきたいと思いますね。では、いきます。音大丈夫ですかね？
なかなかなんですね。もう少し頑張りましょう。はい。どうでしたか？まずここまで。もうフラポジションはバッチリになっていただいてと思ってるんですけども。で、次に、そのステップいきますね、1曲ね。で、その後にいきますからね、何でしたっけ？サイレントナイトいきますので、じゃあもう一回いきます。はい。じゃあ、カホロからいきますね。
きます。で、いきましょう。わかります。ハロー。フリーいきますね。心のフリーです。フリー。8ですね。はい。OK です。どうですか皆さん、ベーシックやっていただいて、ここまで OK でしょうか大丈夫ですかね。はい。そうしたら、サイレン9に行きますね。で、大丈夫かしら？ちょっと一回やってみましょうか。曲に合わせて。それで前回のところをね、ちょっとやってみたいと思いますね。ちょっとやってみましょう。
大丈夫でしょうかね。先週やったところ、ビデオでも、レビューしたんですけども、タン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 の後に、ゆっくり、Sleepy Heavenly Peace。この手ね、この後、Sleepy Heavenly ゆっくり、で、このまま横にこう広げていくんですよね。で、ちょっと右を見ながらね。OK ですかね。Sleepy Heavenly Peace ですね。で、その後、顔になりますよね。で、顔でそのまま、右手ですよね。皆さんから見ると。ごめんなさい、左か。皆さんから見ると、左を、Sleepy Heavenly Peace。左ですね。Sleepy Heavenly Peace。ってなりますね。わかり、OK ですかね。ちょっと今度後ろ向きでやってみたいと思いますけど、大丈夫でしょうか。はい。じゃあやってみますね。じゃあ私後ろ向きますからね。ホエネのまきちゃんのお歌と、あとピアノがよっちゃんという方ですね。いいですね。もう一度。はい、じゃあ行きます。大丈夫でしょうか？大丈夫なようでしたら、今、これ英語バージョンなんですけれども、次、ハワイ語になりますね。ハワイ語バージョンになりますので、同じ振り付けで、2回繰り返していきますので、ちょっと続けてやってみたいと思います。特に質問がないようでしたら、このままいきますけど、いいですかね。で、最後のね、日本語の3回目が日本語バージョンになるので、そこだけ少し変えますけど、それはね、次回やりますのでね。じゃあもう一度いきます。2回繰り返し、英語バージョンと日本語じゃなくて、ハワイ語バージョンを続けていきたいと思いますね。
感じになるんですけど、どうですか？できましたかね？またハワイ語になるとちょっとこうなんていうのか、ニュアンスがちょっと変わって、すごく私は好きなんですけどね。同じことを、言っていますけど、ちょっと違うといえば違いますけど、でも大体同じなので、ニュアンスがね、音の感じというか、聞いた時の感じがちょっと変わると思うんですけど、もう一度やって今日は終わりたいと思いますけど、ここまでで大丈夫でしょうか？何かクリアにしたいこととかありましたら、ここのチャットに入れていただければと思いますけれども、大丈夫ですかね？そうか。今じゃあ、正面でもう一度対面でやって、最後後ろ向きでやって、今日は終わりにしたいと思いますので、それで、じゃあやってみますね。じゃあ、まずじゃあ今正面1回やります。で、その後2回続けていきますのでね、すいません、ちょっと後ろになるちゃんが入りますけどね。はい、じゃあ行きます。なりますね。はい。じゃあもう一度最後に後ろ向きでやって、今日は終わりにしますので、じゃあもう一度いきますね。待ってください。はい。じゃあいきますね。あれ見えてますね。
では今日は、ここまでで終わりにしたいと思いますけれども、最後までご覧いただき、どうもありがとうございました。あとですね、来週、来週、その次ですよね、12月の15かな ?15 日に、この今歌っていただいている、まきちゃんですね、ホワイナのまきちゃんに来ていただいて、で、このポーライエを、生でやっていただいて、で、皆さんと一緒に、メレフラみたいな感じでですね、この歌と、あと何曲か、まきちゃんにリクエストして歌っていただこうと思うので、皆さんなんかリクエストの曲があったら、ぜひコメント欄、YouTube の、コメント欄でもいいですし、そうですね、DM の方でも、インスタの DM でもいいんですけど、リクエストの曲あったら、ぜひ、まきちゃんにお願いしてみますので、教えてください。それと、最後に、私が12月の6日から日本時間12月の6ですね、6日の水曜日から始めさせていただきます、カパパフラ、ホオウルというですね、フラの、ズームのクラス、あと、おかげさまで、あと1名様、お席というかスペースがありますので、この機会にもし興味ある方いらっしゃいましたら、ぜひですね、とっても楽しいクラスですので、お気軽に、お問い合わせください。ということで、詳細はまた、下に概要欄に載せておきますので、ご覧ください。ではですね、なんか今日は、いつもの朝フラではなく昼フラになってしまって、皆さんお出かけになっていることかと思うんですけど、後でアーカイブで見ていただけることを、いただけたら嬉しいなと思います。それではですね、今日も最後までご覧いただき、ありがとうございます。あと、画面がちょっと暗かったらすいません。ということで、今日はここまでになります。ありがとうございます。マハロー&アフイホー。では、失礼します。